やんやん、こんばんは。こんばんは。いやいや、ふう、眠眠眠み大富豪一押し力は、一押し力どこで見れるっけ。一押し力ね、ちびあいりんかわいい、もらい損ねた、かわいい、欲しいアバター、ちびあいりんのアバターかわいい、いいな、たくさんいる。もうもらえない？まだもらえる？次の配信はいつですか？じゃあ。フォローしてる。じゃあちょっと次こそ見れるように見張ってなきゃ。で、一押し力はどうやって見るんだっけ。一押し力、一押し力どこで見れるの。風邪気味、なんかずっと前のやつが、ずっと咳がずっと残ってて、今日いっぱい喋ったからか、なんかちょっと悪化した。コレクション、あ、 409.9% です。そう、咳してる人多い、めっちゃメンバー今咳が流行っているのか、なんかすごい早、みんな咳です。しかもなんか超長引くんだよね。なんかもう全然元気だけど咳だけが出るみたいな、鼻かゆって感じです。もう全然喉痛くないし何にも体調悪くないけど、咳だけがただひたすら出るっていうやつです。100日咳、本当に100日ぐらい経ちそうだよ。100日は嘘、でももう20日経ったよ、多分20日ぐらい経った。幕張の連続の悪臭ぐらいからだから2週間以上は経ってる。なかなかの長さです。
そう、ぜーぜーとかはない。普通に病院も行ったし大丈夫です。が、咳だけが残っております。でもそんななんかめちゃめちゃ出るわけじゃなくて、ちょっと出るみたいな感じ。ほんと地味に地味にコホコホみたいなやつです。見て、スタバのリンゴのピンク飲みました？皆さん、めっちゃ美味しい。そう、緑もある。緑と迷ったけどピンクにしてみた。めっちゃ美味しい。そう、リンゴのピンクとリンゴの緑があるんです。リンゴ入ってる、これくらいのちっちゃいリンゴ入ってる。美味しい。甘すぎない？いや、甘いです。フラペチーノだからこれは甘いけど、アップルティーもある。アップルティーは分かんない、どんなか。いちごの赤白みたいな、あ、そんな感じです。緑とピンクがあります。緑美味しかった。嘘、緑も飲まなきゃ。最近タピオカ1リットル、いや飲んでない。最近ノナラパール自体行ってなくて、昨日はゴンちゃん2杯飲みました。マンゴーミルクティー、もうすぐ終わっちゃうの。マンゴーミルクティーがめっちゃ美味しいのに満天青空レストランは録画してある、もちろんバッチし録画済みです。後で見ます。腹出るぞ。全然大丈夫です。皆さんと違って若いので。若い人いたらごめん。若いのですぐに戻るんですフフ腹筋すればすぐあれだよ、すぐ戻る。ん？戻る？治る。みんなも腹筋しよう。腹筋して痩せない人はいないと思うんだ。腹筋はとてもいい。本当に腹筋いいよ。あ、腰が悪いとあれだね、できないね。でもなんか腰が痛い人向けみたいな、なんか動画あった気がする。 YouTube、 YouTube いいよ。なんか痩せたい部位を入れるとだいたい誰かしらなんかやってるから痩せれる数年後にはタピオカブーム去ってる。いやでもあれじゃない、なんか
小学生ぐらいの時からさ普通にタピオカ好きでさ、でタピオカなんか店が少なかったからあれだったけど、なんだっけ、大須とかはずっとあったじゃない割と。大須とか行ったら絶対飲んでたから、私のタピオカブームは終わらないです。ここまでのブームは去るだろうけど、私のブームは終わらないです。悲しいな、なくなったら。でもね、ゴンチャぐらい、ゴンチャはなくならなそう。普通にお茶が美味しいから、そこはゴンチャはなくならないだろうな。ゴンチャ本当に飲み物が美味しいから、そう、違うトッピングもできる。どんちゃん、ゴンチャです。ドンさんと最近ドンさんと最近公園とかで目が合うと必ずこうやってやってるんですけど、あとドンさんと公園始まる前とかもこうやってやってるんですけど、今日ちょうど鉄ナのペアではなかったけど、全悪のミニライブで鉄ナ全員でやったんですけど、最後鉄ナのペアじゃないけど隣だったんですよ、立ち位置が。で、やっと手厚い犬にごと微笑んでくれた名前を覚えたばかりのってやってたんです。あ、そんだけペアイズリンでした。そんだけなんですけどを覚えたばかりのって遊んでました、ドンさんとリハでドンさんだって気づいて、あーってなって本番2人でドンってやりました。本当いい公園とかドンさんと私が近くにいたらちょっと見ててくださいこうやってやってるからなんか固まってた。今日姫たんの画像は続きない、続きはないです。なんか私とゆずっぽが寝てたんですよ。寝てたってか寝転がってたの、一緒の毛布に入って寝転がってたんですよ。そしたら姫たんが上に乗っかってきて、その姿を撮影したものがツイッターに載せた4枚の写真です
ちゃんとあれだよ、載せるねって言って載せました。拡大して撮ったから画質悪いし。何目的の加工？え、適当に遊んでた私が、これなんだろうみたいな感じで、このスタンプ何かなって感じで秘めたんで試して撮ってた。で、面白いものを撮るって感じ。これなんだろう、あ、ヒゲかポチみたいな感じで載せました。ちゃんと姫田の許可得たので大丈夫です。おすすめ。逆にスタバのこれまずい。え、まずい？わかんない、好みだよね。まずいってでも思ったことないかも。あ、でもプリンのやつは甘すぎてうーってなった。まずいのはないな。ちょっとあれは甘すぎて。タピオカも甘すぎるの NG。 いや、なんか甘さのあれが違くて、砂糖の甘さは平気だけど、あの生クリームとかの甘さは苦手なんですよ私。だからあのスタバは生クリーム系の、あ、そう、生クリームもともとそんな好きじゃなくて、なんかケーキとか好きだけど、なんかそんなに食べれない。普通に好きだけどって感じ。なんかたくさんは食べれないって感じです。あと安いなんかコンビニのケーキとか、最近は美味しいのかな、よくわかんないけど、コンビニの生クリームとかはちょっとダメです。シロノワールはアイスだからいける。たくさんは食べれない、生クリームは。でもちょっと食べる分には好きだから、これくらいならいけるって感じです。
でも練乳はいけるの。だから多分砂糖系の甘さは好きなんだよね。ガムシロとかも蜂蜜とか好き。シュークリームに入ってるホイップ、なんかシュークリームがあんま好きじゃなくて、シューがそんなに好きじゃなくて、なんかものによるけど、あんまりシュークリームに魅力感じないです私。あ、クッキーシューだったら好き。なんかシュークリーム、しなしなのシュークリームそんな好きじゃなくて、クッキーシューは好きです。マカロン好き。エクレアもそんなに好んで食べないって感じ。別にあったら食べるし美味しいけど、そんなです。ロールケーキは好き、普通に好きです。でも、みたらし団子大好き。なんか多分そっちなんだよな私。洋菓子じゃない。和菓子が好きです。それはありそう。とか、あ、ティラミスは好きだな。まんじゅうとか好き。でもあのホイップクリームが入ったフルーツ大福とかだったら食べれるんですよ。そんなに量がないからかな。ウイロー大好き、めっちゃ好き。八つ橋好き。いちご大福大好きです。フルーツ大福とかも好き。きんつばとか甘っとるやつ、きんつばは普通に好きです。きんつばでも食べだすと止まんなくて、この間なんか置いてあって家に、なんか一気に食べちゃった。結構止まんないあれ。え、赤福、え、待って、私赤福がめっちゃ好きなんですよ。あのあんま言ってなかったけど赤福大好きなんですよ。だから普通に何免疫とかに赤福売ってるじゃんね。お土産用なんだけど普通に自分用に買うの。赤福大好きです。普通になんか免疫からなんか新幹線でどっか行く時とか赤福買って新幹線で食べたり、朝ごはんの代わりとかで。え、赤福大好きなんですよ。めっちゃ好き。本当に美味しい。あれは須田さんがツイートしてる。かわいい動画だ、後で見なきゃ。赤福のかき氷食べたことある、美味しい、好き。めっちゃ好き赤福。そうだ赤福だ。
赤服って何、そんなのある？成城石、あ、成城石のあれは美味しいです。あのチーズケーキすごい大きい、なんかチーズケーキだっけあれ、なんかなんだっけあれ、なんかインスタのストーリー載せたことある気がする。ちょっと見てみよう、アーカイブ。めっちゃ美味しい、成城石井のチーズケーキ。チーズケーキ好きです、私。ケーキでも、ケーキの中だったらチーズケーキか、うん、タルトとかが好きです。生クリーム多分そんなに好みじゃないんだよね、普通に好きだけどって感じです。細長い安永餅って知って、え、知ってる。いとこが三重県だっけ、でよく買ってきてくれるんですよ、おばあちゃん家集まる時とかに。めっちゃ好き。安永餅はちょっとトースター、電子レンジじゃなくてなんだっけ、トースターか、トースター、トースターでちょっと温めるとめっちゃ美味しいです。長餅大好き。意外といろいろ食べてる。だってもう何年生きてると思ってるんですか。名古屋、名古屋はなんかモソモソするからそんなに量は食べれないけど普通に好きです。いきなり団子って知って、え、知ってる。いきなり団子あれだよ、なんかるーちゃんが隣の席、新幹線隣の席になった時にいきなり団子食べるってなんかくれて、るーちゃんからもらった。めっちゃ美味しかった。そう、熊本名物。あ、博多通りもんはマジで美味しい、あれは神。あ、携帯落としちゃった。博多通りもんはね、なんか私 SK 入る前バイトしてて、そのバイト先の人が博多通りも持ってきてくれてて、なんか食べた、それで好きになった記憶。好き。そう、亀作ってた時代。めんべいは神です。めんべい全然売ってないんだよね、東京駅かあの本地現地にしか売ってなくて悲しい。うん、えびせんのゆかりも神です。え、私あれ大好き、万格だっけ、あれは神、大好きです。え、あれも自分で買って自分で食べる。でも高いんだよね、ちょっとだけ。あれは本当に美味しい、大好き、めっちゃ美味しい、永遠に食べれる、止まらん。
せんべい好きだな。しょっぱいもの好きなんですよ。だからせんべいとかほんと止まんなくて、こないだママが餅吉だったかな、どっかのせんべい買ってきたんだけど、なんか気づいたらなくなっちゃってて、あれってなった、あれってなった本当に。でゴミ箱見るとバーってゴミの山、あ、こんなに食べたんだっていう。もちきち美味しいよね、大好き。もちきちの稲荷揚げ餅、え、食べた稲荷、え、なんかお稲荷にお餅入ってるやつでしょ、食べた。好きです。食べたくなってきた。パリンコ好き、え、パリンコ好き。やっぱせんべいは醤油味よりサラダ味派です。でもせんべいってさ、すっごいお腹たまるんだよね。塩が好きですね。え、でも濡れせんべいだっけ、一時期ハマった、小学生ぐらいの時かな。濡れせんべい、なんかおばあちゃん家にあって、なんだこの美味しいものはってなった。濡れせんべい美味しい。なんだろう、歌舞伎揚げ、いや歌舞伎揚げは好みじゃないです。なんだろう、ちょっと甘いよね。甘くない、ちょっと歌舞伎揚げ甘いよね。甘いせんべいはそんなに好きじゃなくて、そう、プリッツのサラダ味、いやプリッツはね、あれが一番美味しい、あの発酵バターみたいなやつ、なんだっけ、サラダも美味しいんだけど、普通に発酵バターだっけ、青い箱のやつめっちゃ美味しい、あれ一番美味しいです、あれは神。シルコサンドは食べ過ぎる、わかる、シルコサンドは美味しい。シルコサンドなんかスティックのやつがあって、この間スティック止まらんかった、一回一回あの開けなくていいから、スティックだからバンってこうやって食べれるから。
何が好きかな。そう、小袋開けるのめんどくさいんですよ。柿ピーは美味しい。ピーはいらない。でもそんなになんかピー嫌いなわけじゃないけど、そんなにって感じです。あ、チーズおかき大好き大好き。柿の種はあれです、わさび味が美味しい。でも柿種キッチンっていうなんか柿の種専門店みたいなやつのチーズ味も美味しい。めっちゃハッピーターンあんまりなんだよな。美味しい、普通に好きだけどって感じです。あ、柿の種、チョコの柿の種はマジで美味しい。カラムーチョはもう神です、美味しい。でもポテチはやっぱカルビーのポテトチップスの薄塩味かノーマルなね、オレンジのか片揚げポテトが美味しいです。やっぱその2つだな。ロイズのチョコレートポテトチップスはあれはもう神です、美味しい。あれは美味しい。片揚げポテトは本当に美味しい。でもちょっとだけお高め、普通のポテチよりもちょっとだけお高めです。あ、でも幸せバターも美味しい。幸せバター一時期なくなったよね。今あるんかな、わかんないけど。カレーせんべい好き、めっちゃ好き。部屋臭くなるけどあれは美味しいね。部屋がほんとあれになる、カレーになる部屋が。ベビースターラーメン美味しいね。でもベビースターラーメン食べるんだったら私はチキンラーメンの袋のやつを普通に砕いて、開ける前に砕いて食べる。ちょっと濃いけど水飲むといい感じ。美味しいよ。そう、喉乾くけど水飲んだら大丈夫だよ。あれは美味しい。てかそっちの方がコスパがいいんだよね。ブラックサンダーは美味しいよ。あれは美味しい。あ、でもクランキーだな。クランキーが好きです。マイクのポップコーン、マイク普通に美味しいけど、でもやっぱなんかポップコーンはあれが好き、キティちゃんのやつ。キティちゃんのやつの塩味が本当に濃くて美味しいんですよ。
君はみんなの人気者のやつ。なんかショッピングセンターショッピングモールとかに入ってるやつ、サンリオとかに置いてあるやつ。そう、出来たてのポップコーンはいかがのやつ。あれは本当に美味しい。あ、チョコフレーク好き。あれ美味しいよね。あれは美味しい。わかりみ。夢の国のポップコーンはガーリックシュリンプが美味しいです。ガーリックシュリンプだっけ、そんな感じの。あとあのプーさんのとこにあるハチミツも美味しい。あとなんだっけな、ブラックペッパーも美味しい。ブルボンって会社かみ、いやブルボンはあれです、あのルマンド。ルマンドほんと好き、大好きすぎる。ルマンド、あれは神。ルマンドアイスも美味しいね。プチのさピンクのやつ、エビセンのやつ、あれ美味しくない？大好きなんだけど。プチは安い。もう43分も食べ物について語っている。もしかして私、もしかして、もしかして、もしかして。アポロは美味しいよ。あれは美味しい。あ、でもサシャだっけ、なんかあのアミアミのあのなんだっけ、あれチョコ、あれも美味しいね。ササシャ。ゲンジパイはもう美味しいです。サシャ、支配人さんがののちゃんがリハで踊り忘れて頑張ってって言ってたって。え、そうリハで振り飛んで、感想は私今日一番前だったんですよ。あの人生の無駄遣い、感想途中でこうやってやりながら一番前行くんですけど、リハで振り飛んでってなったけど、本番は無事成功しました。よかったよかった。本当によく飛ぶあの振りはね、3回に1回ぐらい失敗するタイプの振りです。はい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 って感じの。3回に1回くらいは失敗します。本番成功したからよしとしてください。
まあ、本番できたんで、リハで失敗したからこそ本番気をつけることができました。きっとリハで成功していたら調子乗って本番間違えていたかもしれないということで、ポジティブにいこう。リハ完璧だと大丈夫大丈夫って思っていくと、あ、なんだっけって急にパッて飛ぶことがあるの。だから今日はリハで失敗したから焦って、やばいやばいってめちゃめちゃ練習したから本番成功しました、ということで良いですか。本番で飛ぶことあるよ。はっ！って急に真っ白になるの。あれ？ってなるの。とか久しぶりのポジションやったりすると、え、どこだっけ次みたいな。よくあります。本当にあるあるです。メンバー結構でもみんなあると思うよ。いろんなポジションやってるといろんなとこ行っちゃうの。間違えて誰々ポジのとこ行っちゃうみたいな。でも動いてる途中で気づいてって戻ったり。あれあれですね。一番やばかった時はあれです、ほっぺつねるで、誰ポジだっけ、菅原さんポジなのに研究生2っていう初日優香さんがやったポジションに謎に行こうとしてしまって、はっって途中でそこにもう人がいたから、えっってなって気づいてバーって走って戻って、なんとかチャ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 ってできたっていう。それいつかな、わかんないけど久しぶりのポジションやったりすると間違えちゃったりする。そうでも何事もなかったかのように移動することが大切です。フリよりもポジションの方が覚えるの難しい。どうなんだろう。フリ、いやでも最近は立ち位置はなんか電車で覚えれるようになった。電車なんか事務所レッスン場着くまでに立ち位置見てふむふむって覚えてとかできるようになったけど、わかんない、どうなんだ。シンポジってなると新ポジってなると
そのどこでどの振りをやるかとか何も分かってない感じだと時間かかるけど、なんかやったことあるポジションとかだったら振りは大丈夫だから、ポジションだけだから、電車でふむふむって感じで、電車はね集中できる、他にやることないし自分のポジションに他の子がいた時どうする、ちょんちょんってやって気づかせる、ちょんちょんってやると大体気づくから、はっ違うってなるから、ちょんちょんってして気づかせますとか、あのちょっとの差だったら一列とか、そのちょっとの差だったらもうそこ空いたとこに入っちゃうとかあります。なんかそっから次の振りに影響がある場合は何としてでも自分のとこに入るけど、スンって公演中ぶつかったこと、しょっちゅうあるよ、てんてんで見てたら多分しょっちゅうぶつかってると思う。なんか遊びすぎて SK フェスティバルとかぶつかりまくり、遊びすぎてわーみたいなぶつかりまくりです。もう最後自分の遊びすぎて最後の最後に、遊びすぎて自分の位置に最後このこれまでに戻んないといけないから、ちゃっちゃちゃちゃまでにつかないといけないから、あーみたいな、必死みんな。って感じです。ぶつかりまくりです、あれは。そうなんです。謎に端から端まで移動する曲とかある。そう、なんかなんだっけな、パンチラインかな、パンチラインの鎌田さんポジが本当に上肢も動きまくるんですよ。鎌田さんポジやった時本当に疲れてめちゃもうひたすら走ってた。パンチラインだったかな、多分パンチライン。なんか上手にいるのに次は下手、また次上手みたいな、次の位置下手、次の位置上手みたいな、めっちゃ走り回る。そう、鎌田さんポジ結構走るイメージあります。E 公園も鎌田さんポジ結構ね突っ切って走る場所多い。そろそろ終わらなきゃ、あの大富豪の10ベットできる時間が来ちゃうから。13位松井ジュリオさん、12位幸せバターさん、11位電話さん、10位ココさん、9位 A さん、8位ともともさん、7位新座のハイジさん、6位荒船さん、5位マークスさん、4位しんちゃんさん、3位ヒロインビームさん、2位ラクダさん、1位みなさん、22位明日相模の冷やしたい焼き食べれるのが
楽しみね。ゆたでさわさん、33位ちゃっくんさん、44位はじめさん、55位千葉のゼロさん、66位 T さん、77位せいのじさん、88位ひろゆきさん、99位おちあいさん、ありがとうございます。しんちゃんさん、かえるさん、ますみださん、タックさん、ケープバさん、いぬむりきよしろうさん、ラーメン食べたいっちさん、しんいちさん、スマイルハートデスアさん、カエルピョコピョコミビポコポコさん、明日相模の冷やしたい焼き食べれるのが楽しみのゆたデスアさん、ののこじさん、札幌市民なんなさん、キラリンビームさん、松井ジュリオンさん、再びダンスメドレーを踊り切ったのの詩を見て涙したのなりょう友蔵さん、きくぼさん、天ざるうどんさん、みなさん、滝白さん、キューディーヨンさん、ペリーグさん、ラクダさん、キューディーヨンさん、タカティンさん、カニクリームコロッケ始めましたさん、かまぼこさん、ラチョクさん、スペシャルギフトありがとうございました。明日はなんだっけ、夜配信です。明日は夜配信、9時になったら大富豪を始めます。ちなみに私は今大貧民な気がする。違うかな。明日は夜です。今大貧民です。メッセージ変えたのでいいねしてください。ということでありがとうございました。バイバーイ。